はいはい、セガボンです。はい、全国3000万人の高山サイクルは好転ファンの皆様、大変お待たせいたしましたね。この前コメントでですね、高山サイクルの自転車を紹介してくださいっていうねコメントをいただきましたので、ちょっと今日は早速こちら高山サイクルは好転さんにやってまいりまして、おすすめの自転車紹介してみたいと思います。それではよろしくお願いします。こちらが高山サイクル、現在おすすめの第1台ハローバイクよりフライトライン2 これマウンテンバイクですか、店長？そう、29インチの、はい、アルミフレーム、はいはい、サスペンションのマウンテンバイク。なるほどですね。29だと結構やっぱりホイール大きいですね。そう、走破性がねいいし、走りもいいんで、はいはい、早くも走れるし。なるほど。ちなみにブレーキ、これちゃんとディスクですね。そう、油圧のね、フクトロの油圧ブレーキが本格的でございますね。しかもシマノということで、そう、前何段、前は3段ですかね、後ろが8枚、ね、素晴らしいですね。これなかなかの一品でございます。結構リアのフレームがね、意外と特徴的というか、この曲がりとね、はいはい、この29インチなんだけども、こぐところが少し下がってるんで、ほうほうほう、こぎ出しが軽い。あ、なるほど、この BB の位置というか、そうですね、低いんで、うん、なるほど、いろいろ考えてますね。さすがハロー。こちらの、フライトライン2は、これは最新モデルということでいいですかね。そうですね、はい、ハローの最新モデル、サイクルで買うことができるのでございます。ちなみにこちらお値段は5万5千円税込み6万500円。安い。油圧ブレーキで、油圧ブレーキでシマノがついて、はい、あら、これはいいですね。そう、マウンテンバイク始めタイツとか行くとか ね、あと通勤とか通学とか、通学学生さんにいいかもしれない ね、タフなんで、はいはい、29インチなるほど。ちなみにこう29インチはちょっとでかくないっていう人にはなんか、うん、もう一個小さいのあったりするんですか？あ、こちらにある、あら、ちょうどいい27.5。 あら、まるでね、もう知ってたかのようにしかもね、色も可愛い、色の赤でいいですね。マットな赤で。これは、ホイールが 27.5、はい、機体の太さは大体同じぐらい、そうだね、ちょっと29の方が細い感じですかね、うんうん、こっちもこの 27.5 の方も値段は同じ、同じ、あ、はいはいはい、6万500円、スペックは一緒だから、あ、なるほど、この赤も黒も、そう、はい、29も27.5ね、うん、はい、ありました。いかがでしょうか、はい、皆さんね、気になる方は高山サイクルは好転まで、はい、お問い合わせください。よろしくお願いします。